誰が何度聞いても面白い。しかし松本の滑らない話、滑らない話史上最多発散1009人スペシャルが DVD で発売。家族全員キングオブ滑らない松本人志を筆頭に滑らない7奉行そして史上最多発散戦車9人による全27話を完全収録。おお、大村智博後輩にいたずらを。後輩にあっぱれ小泉っていうやつがいまして、あっぱれ小泉くん、あれですね。多分これこの辺にワイプで洗剤が出ないぐらい、洗剤写真もないぐらいのやつなんですけども、そいつが一回僕の家に遊びに来まして、はい、で2時間ぐらいこの、まあ、遊んで帰ったんですよ、うん、そしたら携帯を忘れてたんですよ、うん、結構あっぱれにもいたずらしかけたのにまだこんなもの忘れるかとこれを完全にいたずらしてくださいってことじゃないかってことで、うん、まあちょっといじってたんですよ、うん、そしたらメモリーってあるじゃないですか、登録、うん、200件ぐらいあったんですけど、うん、これをちょっといじってやろうかなと思いまして、200件全部歴史上の人物に変えてあげたんですよ、うん、全部なかなか本気のいる話やけども、もう2、3時間かかったんですけども、その200人知ってることがお前、いやそれも思い出しながらすごい楽しんでどんどんもう思いつくんですよ、うん、で一応まあカテゴリーとか男女とかありまして、そういうのも全部忠実に、男は男で、まあ、豊臣秀吉とか、女だったら北条政子とか、店とかだったら正倉院とかすごい綺麗に分けてあげたで、2時間ぐらいしたら「すいません携帯忘れました」「気をつけろよ」っつって渡したんですよ。で返して、でそろそろリアクション来るかなと思ったら、うん、待てと暮らせと全然僕の電話も鳴りませんし、うん、こうしたの気づかないのかなと思ったんですけど、うん、あそりゃそうか、僕自身 の、 その名前も、うん、中野上の王子に変えてたんで分かるはずがないと、ないないと、じゃあ次の日に会いまして、うん、ちょっと勘弁してくださいよと。後輩に起こった悲劇とはこの続きは DVD で。いや素晴らしい、素晴らしいね。さらに豪華特典映像には訳あって放送できなかった未公開トークはもちろんのこと、発散戦車9人で行った初の記者会見、今回 MVS を獲得した宮川大輔の裏話に加え、なんと父親も登場するためになる話、人志松本の滑らない話、お前らやれんのか、史上最多発散戦9人スペシャル、12月22日発売。